はい、どうも皆さん、お疲れ様でございます。ターポンです。ターポンが実況するアース王子、今回は第3話目続きの方をですね、やっていこうかなと思います。早速ですね、こちら装備の画面から移りまして、ミッションセレクトをやっていこうかなと思います。前回ここだね、要救助者捜索任務というのをやったんですけども、今回はね、このね、武装研究に 協力を。ということで S ランクでね、レアサーチという、どうやらスキルがね、解除できるらしいんですよ。これね。これをね、ちょっと欲しいので、これをやって、なおかつこれもやろうかなと思ってます。で、このチェックがついてるボックスがあると思うんですけども、これがね、多分ね、3回ぐらい出さないと、これスキル解除されないんじゃないのかなという、予想をしておりますが、今回はこちらをですね、やっていこうかなと思います。ちょっと S ランクを狙いに頑張っていこうかなと思います。さあ、行くぞ。はい。フリーミッション武装研究に協力を、マップを見ましょう。目標のエリアはこの次のエリアで、やっていくと。まあ、アイテムをひたすら、アイテムを4個収集すれば終わりということで、まあこんなん簡単でしょ。エネミーカウント、はい、はい、飛んでる時だね。いただきぜ、ほいほい、オッケー、さあ1個獲得。おっしゃ、音量が関係ないぜ。OK。 さあガンガン、ここは無限増殖してきてくれるのかな。ガンガン素材を集めようか。おっ、おっ、 OK。 よっしゃ、消した。 OK。 もう一人、さあガンガン来いってよー。これいいな、意外と楽しい。これも、このブーストがね、どうやら肝なので。お、レベルアップした。 OK。 お、なんかレアな装備を手に入れたんじゃないのか。えじじじじ、 OK。 OK。さあ狙いに行くぜ。目を狙ってデストロイアタック、さらに追撃していく。なかなか欲しい素材が出ないな。お、ランク A だ。物資の収集が完了した。お、終わった。全員ご苦労、いい働きだった。ありがとうよ。とまあこんな感じで素材の収集のミッションもある感じだね。さあ果たしてランクはいくつなのか。ランク S、 やったー、ニュースキルゲット、レアサーチを習得、やったー。ほうほう、お、いいね、いろいろ装備を作りたいんで。なるほど、こんな感じで進んでいくわけだね。で、右上のカウンターが、次の反抗作戦まで残り時間書いてあります。これミッションをやることによってどんどんね、時間が過ぎていって、そのタイマーがゼロになると、次の、まあ、いわゆるストーリーのミッションが出てくるということなんでね。これでもスキルはどこであれなのかな？もう自動習得みたいな感じなのかな？ちょっとこれ見てみようか。スキル設定。はい。お、いろいろ増えてる。でね、習得したスキルはね、こんな感じで、スキルのこのやつをね、高めることができます。ただ、限りもあるみたいなので、そこはね、うまいことやっていく必要があるのかな。ソードマスター。レアサーチはどこにあるんだ？レアサーチ。レアサーチ。レアサーチ。
エアサーチはどこにあるんだ？あれ？いろいろなんかスキルを。あ、これだね。ああ、素材の習得率。と、HP。ああ、体力はちょっとアタック系にしてるからね。あれだな。ガンマスター。これ外してレアサーチつけよっか。素材欲しいから。これにしよう。OK。じゃあ次のミッションも、やっていこうかな。結構短いんで、まあ、次のね、反抗作戦が出るまでやっていこうかな。何やろうかね。燃焼耐性。アタックプラス1。ああ。これやりたいね。難易度2。未知への興味。戦闘データ。スレイヤー。ああ。ちょっとこれやろうか。あ、でもちょっとこれは最後に取っとこうかな。じゃあ何がいいかな。アタック系がやっぱ欲しいので、このイーバ討伐任務1。これをね、やってみよう。ピンで7体。これより任務を開始する。はい。次の、あ、この次だね。このまま、目標的にピンで7体を討伐せよ。なるほど。これは簡単そうだね、でも。よいしょ、よいしょ。よいしょ。このブースト量もなんかスキルとかで増やせそうな気がするね。OK! OK! スピンね。どこにいるんだろうな。OK! このトカゲ軍団か。おーし、絶対アタック。こんな速攻で殺してやるぜ。おっ、オッケー、パーリア。これはなんか集めた方がいいでしょ。デストラアタック、任務完了。早い早いな。これはちょっと簡単だったね。よいしょ、ランク S。あ、すごい、右手攻撃のみでクリアだとプラス1000か。これ狙ってきたいな。シリコン樹脂いいね。素材が集まるのは嬉しいね。スードの任務を終えたが、その間にジョニーとマークが死んだ。力を手にし、イーバに対しての侮りが生まれたのが原因だ。そうだ、奴らは化け物だ。たった数日で人類の5割を殺した化け物なんだ。思い出した、自分たちの状況を。なぜ忘れていたんだ。ジョニーとマークは俺の過信で死なせてしまった。はあ、少佐大丈夫かよ。イーバ、西暦2020年突如地球に飛来した、適正物の総称、クラスターと呼ばれる集団を形成し行動すると。はは、文明レベルの高い都市を優先して狙う傾向があるとね。なるほど。うんうんうん。じゃあ次の作戦は、じゃあ難易度2のやつをやっていこうかな。次の反抗作戦まで残り、まあ、約8時間ということなんでね。新しいのは、うんうん、これだね。これやろう。これやりたいと思います。難易度2。これより任務を開始する。はいよ。未知への興味。目標エリアは4つか。この先とちょっと行った先にあるんだね。まあ素材集めも兼ねてちょっと行ってみようかな。ちょっとね、武器もいろいろね作りたいんですよね。なんか属性とかいろいろつけられるみたいだからね、すごいね、やり込む要素があるみたいだから、ちょっといろんな装備とか作って楽しんでみようかなと思ってます。このね、お金になるやつが大事なんでしょ。これか、これ
こいつ強かった記憶があるぞ。ひるまないんだよこいつ。そう、装甲がある敵はね削らないといけないんですよ。こんな感じで。よしよしよし、これあれだね、一番最初の時に出てたボスだね。これが何体も出てくるのはちょっときついな。こいつ、こいつ強いんだよ。じゃあリーチもあるしさ、これこれ厄介だね。なるべくリーチの詰めて、ほっ投げて、よしデストロイアタック。なるほど、よしで上に飛んで、いろいろね上にね収集アイテムとかあるらしいから、それもうまく見つけていきたいね。よいしょよいしょ、ここは何もないみたいだね。で、スキルで破壊できるところもあるみたいなんだけど、鳥とトカゲか。まあちょっと素材が欲しいから、そう、あと体力回復を図りたいからね。デストロイアダックをするとね、どうやら体力を回復できるようなので、それもね狙っていこうかな。どこへ行こうというのかね。ほっ、よいしょ。さあ残りは2体だ。まあ、ちょっとこっちから行こうか。まあ、ザコには絡まってらんないんだけど、僕は素材が欲しいので狙っていこう。この先に1体いるみたいだな。高低差があるところで戦うのはちょっとよろしくないから、あれ見た、危ねえ。まあ銃の攻撃で方向を割ってからの方がいいかな。リロードして、よいしょ、コンボして、で手口もね、よっしゃ、デスアタック。そうだね、なるべく銃の攻撃で装甲を剥いで狙っていくのが良さそうだな。あの敵にはだけで倒すっていうね。銃も使えるからね、これ。それがね、なかなかまたいいですね。剣だけじゃなくて。3発で、リロードと。リロードはね、エネルギー方式らしいので、チャージらしいですな。よし、いい感じで前を見切ったぜ。オッケー、攻撃モーションだいたい分かってきたぞ。よっしゃ、よし、逃がしたよ、デストロイアタック。よっしゃ、全員ご苦労、いい働きだった。ありがとうよ。さあミッションの方がクリアしてきました。ランクは S。あ、いいね。ガンガン S で出せるね。よしよし。お、シリコン樹脂欲しかったんだよね。いろいろ装備を作るのに必要らしいからな。残り時間は4。もう一ミッションいけるかな。あ、いけそうだな。麻痺耐性。ディフェンスプラス1。あ、テクニック大事だからな。はあ、じゃあこれやってみよっか。これより任務を開始する。はい。電子手帳の行方、あ、一番奥まで行かないとじゃん。ブーストは最大5回までだね。で、いける。まあレアサーチつけてるから素材の収集上がってるといいんだけど。よし、
ベル制があるので、まあ、どんどん育てていけば、なんか強いんだよね。相当硬くて。よいしょ。よいしょん。で、お、ダークマター。なんかね、デストロイアタックをすると、レアな素材が、出現率がちょっと上がるらしいので、これをね、意外と狙っていこうかなと思っております。痛いよ、もうちょっと食らったよ。よいしょ、またいるな。飛んでる敵がいって、この子銃使ってくんだよね。よいしょ。よっしゃ、デストロイアタック。そっちに行ったのも分かってるぜ。OK。で、素材がこの辺にあって、じゃあ先に進んでいこう。武器もね、いろいろね、使えるみたいだから。おい、なんか空気がピリピリしてるらしいですな。了解です。なんかいきなり突然変なエンカウントとかあるの嫌で。よいしょ。デストロイアタック、いただき。よいしょ。モーションもね、いろいろスキルを解除すると FL らしいので。ただ得意種。得意種。何それ、突然変異によって生まれ、通常より強力な言い場で得意種と呼びます。はあ、非常に強力、もし倒すことがレアな。すんげえ食らったんだけど。勝て。ちょっと、そんなに聞いてないですよ。あれは倒せないよ。逃げよう。あぶね、逃げよう。そんなんいるなんて聞いてないよ。よし。え、いて、死んだ。生命反応停止を確認。残念ね。ミッションフェア。うっそー。特異種。イーバの突然変異種。通常のイーバより高い戦闘力、凶暴性を持つ。突然変異種に個体数が少ない。一度出現すると、その出現するエリアに偽る特性を持つ。即時撤退を推薦する。はあ、ああいうのを倒さないといけないと。ただ、あの敵をちょっと倒せないね。これ覚えとこうか。ここにいるの。じゃあちょっとこれだな。これやってみよう。覚えとこう、あのミッションは。さあ、行くぞ。なるほど。ああいう敵もいるんだね。あれ強すぎだろ。一撃で持ってかれたな。もうちょっと装備を整えてからじゃないと、ああいう敵は倒せないと。なんかね、剣でね、いいやつがあったから、これも使いたいんですけどね。よし。よし、デストロイアタック。素材を集めて。まさかあんなのがいるなんてな、思わなかったぜ。びっくりしちゃったよ。やっぱ、いるんだな、そういうのが。さあ、また飛んでる敵だね。よいしょ。OK。モンスター。いて。よいしょ。デストロイアタック。またやだよ、あんないるの。ってことは、あっちのエリアまで行くと、あの敵がいるんだな。なるほど。よいしょ。倒して当たってない。よし、倒した。この辺にいんのかな。い
ないことを祈りたいんだけど。オッケー。いるな。いたぞ、あいつ。ちょっと痛い。倒せるかな。ちょっと。やだ。逃げよう。あいつが来る前に。おらー。オッケー。オッケー。デスラック。あのエリアに行くとあいつがいるんだな。よし。オッケー。まだか。よし。挟まれたな。デストラック強いで、あいていて、トンコを吐いてデストラアタックで仕留めると。でここも倒して後ろを取って竜でと。でコンボをすると、まあ空中にいる敵もああやってコンボができると。いや、あのエリアの得意種はすごいな。全然減ってなかったもんな。ダメージ入ってなかったな。さあランクは S ですね。 OK、 華麗にブーストナノマシン。お、反抗作戦まで残り時間1分となりました。速やかに各種準備を完了してください。武装スキル、準備整えしてミッションメニューを選択してください。直ちに反抗作戦が発令されますと。なるほど。じゃあ今回はここまでにしようかな。第3話目なんですけども、いろいろフリーミッションをして、なおかつより強力なね、敵とも出会えましたので、それを倒せるように頑張っていこうかなと思います。というわけで皆さんご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。ほんじゃ、またね。